花の拡大、ショノルキス、ウンキフォーリア、ショーノーキス、ジャンキフォーリアは、ン化植物の一つ。棒状の葉を持ち、紫を帯びた、小さな花を水上につける。常緑の多年生で、着生植物。単軸性で、茎は細長く伸び、まばらに葉をつける。葉は、長さ10から15センチメートル、棒状で細長く、先端は細まってややとがある。茎は下水する。果女は、 茎の途中、溶液状から出て、出て、すぐに折れ曲がるように下を向いて伸び、長さ10センチメートルほどになり、25毛ほどをつける。花は、長さ約1センチメートル、完全には開かない。学片と、側下弁は狂乱形で青みを帯びた藤色、新弁は三列し、中裂弁が肉厚で、長ょ円形をなし、白くて、下に曲がる。夏季は夏。今日は二つ折りに近いほど、 強く曲がる学名の種商名は、イグサのような葉を下の意である。スマトラ、ジャワ、ボルネオに産する。標高500-2500のメートルにわたる、山地林で、日当たりの良い樹木の幹や崖の岩などに付着する。溶蘭として栽培される。この属では、フレグランスと共に普及している方だが、一般的知名度は高くない。斎藤 P121。 唐沢監修 P579 唐沢監修 P579 唐沢 P244 ありがとうございます。